こんにちは、もかもちです。今日はすごい今更なんですけども、サンリオの福袋を開封していきたいと思います。いやね、年末年始ちょっとバタバタしてて、買って満足して開けてなかったので、いやもう1月も中旬ですよ。ですがまあね、服はいつ着てもいいんですよ。福袋開けていきたいと思います。私はこのバッグが欲しくて3000円のやつ買いました。この意外とちっちゃかったから使いやすそう。あんなキャラクターがね、ピアノちゃんがいるの、かわいいね。一押し、私の一押しと二押しが隣にいます。こんなバッグ結構ね、生地感もねしっかりしてるからね、長く使えそうです。選べるぬいぐるみはシナモンにし、マスコットか、マスコットにしました。シナモン、トラ年ですね。かわいいかわいい。開けてみよう。こんな感じです。かわいいね。去年は何買ったの、5000円のか、ね、3000円か5000円のかで、牛用シナモンが持ってるやつ買ったんですけど、本当にかわいい。飾りたいと思います。よいしょ。あ、重きです。眠いです。いろいろ入ってるね。わあ、これ私買おうか迷ったやつだ。抗菌マスクケース、キティちゃんです。なんか硬いケースで、未使用分2枚と使用分1枚をこう分けて。確かにさ、マスクね、私いつもだいたいここの腕に入れてるか、もうサイドポケットに入れるか、ね、汚いんだよね、マスクとか思ってたから、まあ、普通に使える。嬉しい。イエーイ。これも欲しかったわ。あ、携帯用カップ。これな、売れあー、売れいっぱい作っちゃったんだろうね。いっぱいいるだろうなと思って、ちょっと予想を超えた感じの、こんなカパーってなるタイプのコップですね。これも普通に使える。マイメロ、矢野ちゃんはちょっといないけど、マイメロです。ぬいぐるみが5着。これあの応援シリーズだね。かわいい。5着も結構好き。かわいい。こんな感じですごいね、首から。これでもう3000円だって。あは、すごい、バンバンザイじゃないですか。ありがとうございます。あ、足を押してねってこれ、何押すと、何、足を、あ、手が動くな、音が鳴るんかと。あマジうい、やば、水路投げないの結構、今なんじゃない、すごい。こんな感じ。ちょっと可愛い。これ何の、なんかパッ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 とかって音が鳴るかと思ったら、見てよ、ほら見て、手が動くんだけど。やばくない？どう思う？同じ白だね、ポチャコと。ね。これも同じシリーズ応援するやつだ。メガフォン。お家で応援するやつかな、こうわーってやるやつです。スポーツ観戦、サッカーとバドミントンぐらいしか行ったことないけど、メガホンみんな使ってたかね。わ、これもマイメロちゃんです。そうかな。おお、お前オフサイド、オフサイド、え、違うの、審判って、ちよくわかんないけど、ヤジをね飛ばす。畳んで、うちは丸ベルトメガホン紐付きだそうですよ。あ、今入っただろう、いいんだろう、いい、順番何見てんだよってやるかな。イヤホン、頑張れーかな、頑張れー。ちょっとなんかちょっと若干 3D、 あ、 3D じゃなかったわ、全然ついてたわ普通に。で500円で、最後がポチャッコのマスク、ポチャッコになれますね。かわいい、奥の世だって。しかもやん、使いましょう。これも洗ってシワになりにくい、耳に優しい、ね、耳が痛くなるんだよね。これも使える。結構あれだね、あの 某ウイルス対策系のグッズがやっぱり多いですね。これが普通に使えるから、ありがとうございます。サンリオさん、やっと福袋を開封いたしました。今年はね、ちょっと心機一転頑張っていこうと思うので、よろしくお願いします。
かも挨拶とかなんかいろいろ何にも決まってないから、まあ、徐々にねなんかね考えていこうかなと思ってるので、まあ、とりあえず編集とかを慣れるように頑張っていこうと思うので、まあね、生温かい温かい目で見守ってくれると嬉しいです。はい、バイバーイ。